日本2000年大勝開放印度的 IT 電腦人才入境，到即馬佇咧東京下島郊外所在已經形成一個社區啊，在地閣較號做是小印度。面對着初到日本的文化衝突，當地要辦真濟交流活動，幫助這些新住民會當互相了解、互相進步。雞心豆也就是雪蓮子、咖喱配煎餅，傳統的印度菜。頭家說是日本講甲真好，這間在東京印度餐廳，佫比當地傳統點心，除了印度人客以外，也袂少日本人。SNS を見て、ちょっとディープなインド体験ができると思って、それで來てみました。來到東京的西葛西地區，走在路上可以看到不少外國人的面孔，而且走沒幾步路就有印度餐廳或者是印度雜貨店，因此這裡也被稱為日本的小印度。2000年為解決千禧年危機，日本政府優先開放印度 IT 人才入境，豆豆成做印度人社區。根據統計，到2025年底，住佇日本的印度人有59000人，其中差不多8000人住佇西葛西所在東京都江戶川區。雖然大部分是高收入族群，無帶來治安的問題，不過也因為文化差別引起未少衝突。近所のトラブルになるケースが多かった。それはインドの人が話し声がうるさかったり、日本の文化習慣を知らずにご家族のお子さんがインターナショナルスクールに行っていじめになって引きこもりになって。不住在印度的進行，在這成立志願團體協助印度人融入日本生活，消除社會對因的歧見，同時辦交流活動，了解印度的飲食、服裝、宗教等文化，反倒帶起真濟日本人想要來了解。文化をお互い知らずに住み始めるので問題が起こっているのであって、少しでも文化を理解する、例えば日本の場合はそういう挨拶をしたりとか、そういう少しのことで関係性は変わっていくかなと思います。部屋が足らないしとか、あともう市役所のこととかいろんなところで、何でも漢字で書いておりますので、そのところが初めての方がいろいろ困ってると思います。そのところがいろいろ助けてくれるの。面對無法度抵擋的全球化，離開故鄉的外國人安怎用字，本地人安怎接納，正做彼此攏需要學習的問題。公司國際記者日本報道。